タイムなので、頑張りたいと思っております。これが好きです。玉丸見えますかね、玉木専用ドリンクガムテープでストロー止めております。なんですよ、幕張に移動しまして、幕張のなんとスーパーマーケットで撮影ということで、まだ実際見たことないところなんですけれどもね、おしゃれなスーパーマーケットということなんで、楽しんで行ってまいりたいと思います。スタート、おはようございます。はい、ということで幕張のカルフールさんにお邪魔して撮ってるんです。カラフルな PV だと思います。はい、ちょっとね、全然大丈夫です。ありがとうございます。何の写真？ただのオフショット。まだまだ眠くないですね。これから玉木の時間帯ですね。なんていうの、イメージシーンよりもこんなに開けてるのに。タミちゃんのダンスを始めたきっかけは何だろう。3歳の時にクラシックバレエ始めて、10年ちょいだ、で、ジャネって見て、あ、ダンスしようって思いました。なんだかんだ長いなバレエやったらもうずっと踊ってんのかなと思いますね。今21、あと5回ぐらい。ウイウイしか今もウイウイしこんなポップな話しかよ。いまだに好きなもの、好きな食べ物変わんないよね。そう、イチゴ。そういうところはイチゴです。焼肉です
回のテーマは簡単には踊れないぞっていうところなんですけど、前作のギブミアップで結構サビとかみんなで踊れるようにつけてたのもあって、今回のはよりそのスピード感だったりとかリズム感っていうのを大事にしたくて、もう全部一通して激しくしてもらいました。一番は思っきりガッツリ、2番ではちょっとこうガーリーな要素というか女の子らしいその振りも入れてもらったりとかして、本当になんか結構強弱があるから面白いんじゃないかなと思いますね。さっきの振り付きでは何点ですか？150点甘い、自分に甘い頑張りました、まだ頑張れます。200点満点目指して頑張ります。目がシパシパしてきました。はい、じゃああと30回いくよ。監督があと30回踊ってくれるそうなんで、あと30回踊るよ踊ってくるらしいんで、これからはちょっと逆のパターンで頑張ってみよう。そうそうそう、俺が踊るこれ撮ったら帰れるんですか？帰るぜ、ぜ半分半分こっからだよ、こっからこっから私4時半は1回寝る絶対に毎日そうか4時半じゃない、これ撮影終わったら次警備員だ、はい撮影を終わりだから、はい、警備員だ、はい、OK でした OK でした、じゃあ踊りはいいところなんで、警備員の人に帰りに行かせて、はい、ですこれからアルバイトが、はい、お疲れ様でございました。お疲れ様でした。お疲れ様でした。お疲れ様でした。ありがとうございます。ナミちゃんとか辛い、なんか辛いなってことがあった時とかどうしてるの？寝てる寝る、ストレス発散は、ストレス発散は車の中で叫ぶ、マイカーで運転して洗車に行って、自動洗車でゴーってなってる時に、あーって言って出る頃には車と一緒に綺麗な心で立ってるですね。嬉しくなりますからね、車が綺麗になるとね、やったー。でもどうしても洗車機のあのドアミラーを畳んで、ドアミラーの内側は本当に綺麗になってるのかっていう疑問だけはまだ改善されてないんですけどねでこれもだからちょっとこう離れてもいいかも、はい、離れててそっからこうわざとフーって来てみたり、最後、最後はじけちゃう、はい、お願いします。はい、本番、はい、じゃあちょっと歩きながら行きましょうか。はい、本番、はい、よーいスタート。このラフな感じがとっても良かったと思います。やばい、これ最後に撮んないとダメだね。そうですね。これ始めちゃダメだ。オッケー。オッケーですね。以上です。以上です。以上です。皆さん。